こんにちは、始まりました、川西美希です。今回の目変わりはこれを買え、目変わりでおすすめの商品を紹介したいと思います。それでは川西チャンネル始まるよ。はい、ということで目変わりも後半になってしまってるんですけど、第1弾の今回はおすすめ品で、第2弾は購入品を紹介したいと思います。それではまず1つ目のおすすめ、こちらデイジークのシャドウパレット23のサマーコーラル。これは今年の8月1日に発売された商品で、発売前にあまりにも可愛すぎて珍しくツイッターでこれつぶやいたんですけど、普段9色入っているパレットの中になんと18色のアイシャドウが入っているパレット、グリッター、ラメ、パールある、マットだったりとか異なるテクスチャーが入っていて、清涼感をイメージしたサマーコーラルコレクション。それでは実際こちら使っていきます。一番上の段が薄いので薄めのカラーから。デジークの特徴ってオレンジっぽい感じでも少しピンクが混ざってるんですよね。なのでコーラルだけど少し可愛らしい感じによる気がします。このカラー可愛い。そしたら次、両端が結構ピンクっぽいので真ん中のマットをのせていきます。オレンジカラー塗ってもね、ちょっとこんな感じでピンクっぽいですね。そしたら際に右下のせます。うん、かわいい。締め色っぽい色、こことここであるんだけど、一番濃いこのカラーもすごい濃いっていうわけじゃないから、ふんわりとした優しい締め色。このカラーもかわいい。こちらもつけてみますね。わー、かわいい。こっちのカラーだと色素薄めな仕上がりになる。そしたら左下のラメ指にとって黒目の上にのせます。こんな感じで、左上はコロッとしているのでさらに黒目の真ん中にのせてラメグリッターのグラデーションを作る。はい、アイシャドウ仕上がりはこんな感じ。コーラルで爽やかなんだけど、爽やかすぎない可愛らしく仕上げたいなっていう方におすすめです。そしたら次もデイジーク、こちらデイジークのブレンディングレイヤーチーク01のキャンディーコーラル。こちらもアイシャドウと同時期に発売で、どっちも可愛すぎて一緒に買いました。中にサンゴが描かれていて、ピンクとコーラルオレンジに分かれてるんだけど、4つの段になっているから全色混ぜて使ったり2色とか3色ぐらい混ぜて使うこともできるから、いろんな使い方できるのが嬉しいポイント。全体混ぜて使っても可愛いと思うんですけど、個人的には上側を混ぜてポンポーンとつけた後に濃い方だけを混ぜて内側に塗るのが可愛いかなって思いました。時間がない時はザーッと全部混ぜてポンポンポーンと塗るのがいいのかなと思うんですけど、これだけカラーが入ってるからピンクとオレンジ混ぜても可愛いし、使い方がいろいろあって新しいチークだなって思いました。そしたらオレンジの方をジャーッと混ぜて使いますね。ポンポンポンと、あ、かわいい。濃い方つけてもそんなに濃くならないような感じだから、チーク苦手だなっていう人とかもこれだったら調整効きやすいから、一つ持っておいてもいいかもですね。オレンジ、ピンク、こんな感じです。はい、という感じのデイジーク2つでした。そしたら次、こちらヒンスムードインハンサーウォータリーリキッドグロウ、7月14日発売です。これ名前にティントって入ってないんですけど、ウォーターティントで色残りもしっかりいい処方になってます。実際手に塗ってみるとこのような感じ、ヌーディっぽい白っぽさが入っているからすごく使いやすいカラーになっていて、ウォーターコーティングなので重ねると色味が深まり光沢感も長持ちするそうです。すごい可愛い色。個人的には WO11 のブラッシュドっていうカラーがすごい好きです。ちょっとこれ塗ってみよう。スポメンで唇の色をカバーして塗ります。可愛い。すごい使いやすい。一度塗りだと結構ナチュラルな感じですね。でも私がよく見るのがアプリケーターの中の色が結構こうビビッドなピンクなんですよ。なのでここからどう発色するかですね。でも塗りたてはめちゃくちゃ可愛いから、で唇を合わせた時にリップクリームでも塗ったかなっていうぐらい、ティントでは珍しい液が熱いのかな、保湿感がかなり高いです。で数分経つとこんな感じ、少しだけ濃くなったかな。最初塗った時はベージュ感が強いんだけど、塗ってしばらくするとピンク感が少し強くなるかもですね。ヒンスが出す色味がすごく好きだからこれもすごい使いやすいですね。あとの2本は、1本はブルベもイエベも使えそうな感じで、もう1本はザブルベっていう感じのカラーです。でヒンスは新作も出てるので次の動画でちょっとレビューしたいと思います。はい、そしたら次、こちらロム&とサンリオのコラボのベターサンパレットのサンリオコレクションです。こちらのマイメロが10番のマイチアリーガーデン、カラーは
な感じ。かわいい。そしてマイメロとかチェリーとかがね、刻印されてます。使いやすい明るめのカラーから少しくすんだようなカラーだったり、モーブっぽいカラーも入っている10色パレットで、こちらクロミちゃんの11番マイチキチキガーデン、名前かわいいね。こちらはかなりダークなカラーになっていて、アイシャドウでは珍しいブラックも入ってます。これで地雷メイクしたいなっていうぐらい、すごく絶妙なカラバリになっています。全体的にくすみが強いカラーですね。普段使いだったら断然マイメロの方だけど、ちょっと今更ですけど地雷メイクとかこれでやってみたい。そしたら次、これも同時期発売でサンリオコレクションデューイフルウォーターティントで、こちらいただいたんですけど、リップのキャップみたいなものがついてました。かわいい。でこれも7月21日発売なんですけど、サンリオコレクションは全て限定です。マイメロのピンクは16番と17番です。これまたすごいかわいいカラーですね。本当にマイメロにぴったりなカラーだし、デューイフルウォーターティントすごい綺麗なんだよな、色味めちゃくちゃヌーディーなカラーで使いやすい。そしてクロミちゃんの方は13と15番、これもクロミちゃんぴったりで、ブルベさんに合うようなピンクと少し白紫っぽいカラー。さっきのヒンスの音ってつけてみますね。うん、ティント力すごい強いです。あとやっぱりティントにしては保湿感がすごく高かった。でまたスポメンでカバーします。そしたら17番のメローシュガーつけていきます。うん、私もミオエスからティント出しているんですけど、ティントでねこういうヌーディーカラー作るのってすごく難しくて、ロムワンダーはねそこが本当に絶妙です。めちゃくちゃ綺麗。はい、17番メローシュガー、こんな感じ。そしたら次もサンリオコレクションヌーゼロクッションの、手元にあるのは02のピュア21と03のナチュラル21で、どっちも21なんだけど、ピュアの方が白っぽくてナチュラルの方がベージュより。実際塗ってみるとこんな感じです。私はいつもナチュラルの方を使ってます。でこれパフも色が違うんですよ。ちゃんとピンクと紫に分かれてる。で今回のサンリオコレクションティントとこのクッションファンデはもともと発売されてて、パッケージだけ違うよっていうやつで、アイシャドウは今回のコラボで出たカラーです。でこのクッションかなり好きで、もともとこんな感じの容器に入っていて、それが限定で今回発売されたよっていうやつ。いやこのクッションはね本当に綺麗なんですよ。かなりカバー力が強くて、セミマット寄りだけどほんの少しツヤもあるかなって感じで、最近リキッドファンデーションめんどくさくてやめちゃって、でここ数ヶ月はヌーゼロクッションを使ってる。で一つ前の水蜜桃メイクで紹介したんですけど、こちらクリオのキルカバーハイグロークッション、これもすごい良かった。使い心地で言うとカバー力はどちらもかなり強めで、ヌーゼロクッションがセミマット寄りで、クリオの方はツヤ感が結構強かった。でもカバー力もすごくどちらも良かったから、気分だったり季節で使い分けようかなっていう風に思ってます。どちらもすごい使いやすくておすすめ。そしたら次、今回の動画ロム&祭りみたいになってるんだけど、こちらロム&のブラーファッチティント、これも最近発売されたやつなんですけど、全色手に塗ってみるとこのような感じ。こちらのリップは名前の通りブラー感がすごく特徴で、マットリップなんだけどすごい重いわけじゃなくって、結構ソフトなテクスチャーになってて、とても使いやすいマットティント。今回16番以外はかなりピンクの強いカラーになっているので、16番塗ってみるね。最近マットリップにハマりまくっていて、いろいろ使ってるんですけど、その中でもこのロム&のティントはこの感はあるのにすごい塗りやすいんですよ。不思議なテクスチャー、なんでこんなにフィットしてくれてしっかりとブラー感が出せるのかがわからない。本当にロム&は天才だなって毎回新作が出るたびに思いますね。16番バーントオレンジ、こんな感じ。可愛いですね。手に塗った時ダークトーンなオレンジかなって思ったんだけど、唇に塗ってみるとすごいおしゃれなカラーだね。なんか顔色が落ちるわけでもなく、これからの秋冬大活躍しそうなカラー。可愛い。すごいなロム&めちゃくちゃ可愛いよ。ちょっとピンク14番もつけてみようかな。14番のアンローズ、あ、これは結構ブルベさんのカラー、いや塗り心地良すぎる。14番アンローズ、こんな感じ。結構ビビッドですね。で新作じゃないんだけど、同じくロム&のブラーファッチティントでおすすめの色があって、こちら12番のウォーミングアップというカラー。これがねこんな感じの薄いベージュっぽいオレンジカラーになっていて、最近の私のリップメイクこれ必ず使うんだけど、唇の色消して12番塗ってみると
かわいい。ベージュトーンで肌なじみがよくって、でこれ一本でも普通に可愛いんだけど、ちょっと味気ない感じになっちゃって、私は物足りないなって思うから、これの内側に濃いカラーを塗っていつも完成させます。この方法を一つ前の水蜜トーンメイクでやってるんですけど、この組み合わせがすっごい可愛いの。今クリオのシフォンブラーティントのミニのやつ02番を使ってるんだけど、この色がねすごい合うんですよ。さっきの16番のバーントオレンジ内側に仕込んでも可愛いかも。でも夏はちょっと明るくいきたいので、こんな感じのを内側に仕込みます。水蜜トーンメイク研究してる時にこの組み合わせすごい可愛いと思って、最近のリップはこの2つを使ってます。レッドとかインスタのリールとか見ると、中国韓国系の方はツヤっていうよりもマットな唇が多いなって思って、そこから可愛いなって思うようになったんだけど、マットの中でも使いやすいから、マット初心者さんとかマット大好きだよっていう方におすすめしたいです。そしたら次、こちらロム&のリップメイトペンシル全6色。これもここ数ヶ月で発売されたものなんですけど、これがねすごい可愛くて、直径小さめのリップペンシルで実際描いてみるとこんな感じ。スルスル描けるんだけど、密着力が結構高くて、描いてしばらくすると結構しっかり唇に密着してくれてるなっていう印象で、6色あって全色手に塗ってみるとこんな感じ。オレンジ、ピンク、レッド系のカラーもあって、05番だけシェーディングカラーになってるので、唇の上の山、ここ描く時とかに結構使えるなって思いました。あとノーズシャドウとかも使えるかなって思ったんだけど、これはピタッと密着しすぎててぼかしづらかったので、個人的には唇の上につけてスポンジとかで軽くぼかしてあげるのがいいかなって思いました。そしたらこちら01番使っていきます。まず唇の山をちょっとオーバー目にこんな感じで描いて、でここね山をしっかり描かないで、私は山をなくしてピーってまっすぐに描いちゃってます。でここはそこまでオーバー気味に描かなくって、口角を少し上に上げる感じで、上からグラデーションで塗ってちょっとなじませる。で下唇少しオーバー気味に描きたいので、ここを埋めます。でここの部分描いちゃうと口角が下がって見えちゃうので、ここを描かずに唇に沿って色を入れます。で内側リップ塗るから塗らなくてもいいんですけど、これだけで塗ってみるとこんな感じで、この後普通にリップ塗って完成させます。はい、という感じのリップペンシルでした。でこれ9点で買えるんですけど、9月1日から全国のロフトで数量限定で販売開始だそうです。はい、そしたら最後ちょっとベコベコになっちゃったんだけど、こちらエイディクトのソリッドパフュームミュゲ313です。ハンドクリームみたいな容器なんだけど、練り香水になってて、私甘い香りよりも爽やか系の香りが好きなんですけど、いろいろ香った中で313ネイキッドミュゲっていう香りがすごくタイプで、説明だと穏やかなサンダルウッドの香りで清潔で透明感のあるイメージを演出しますっていう。でこれ体温で溶かしながらなじませる練り香水になっていて、例えば手につけたとしても石鹸で洗っても結構香ります。香水って香り飛びがちで何度もつけ直すの私嫌だから、いつもあー消えちゃったって思うんですけど、これは割と強く香るから結構好きだし、瓶じゃないから持ち運びしやすいっていうのは私的にポイント高い。で一つ注意が必要なんですけど、これ容器固めの容器になっていて、普通に押せるんですけど、一回押したところが戻らない感じになってるので、開けると勝手に出てくるんですよ。なのでグッて押さないように注意が必要。出たらね戻んなくなっちゃってもったいないので、取ってすぐ閉める、そしてギュッと押さないっていうのがポイントです。で買った時は付属で針みたいなのがついてくるので、プスって開けて使う感じになってます。エイディクト私の周りで使ってる人多くて、香り好きの人はぜひチェックしてみてください。香水とかもあるんだけど、個人的にはこの練り香水がお気に入りかな。はい、という感じで9点目代わりおすすめを紹介しました。どれも可愛いのでぜひチェックしてみてください。そして第2弾は購入品を紹介したいと思います。お楽しみに。はい、ということで最後まで見てくれてありがとうございました。今日のワンピースはクレイミー、ピアスもクレイミーですね。そしてカラコンはミムコの02ブラウンフォンデュ。そう、ブラウンフォンデュの卵子専用のカラコンが発売されることになったので、卵子でミムコつけれなかったという方とかはね、ぜひチェックしてみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。川西美希でした。バイバーイ。